ニッチチャンネルプレゼンツ、ひなとりりかのキラキラスパイス。キラスパップマッチてってきて本当にもう季節的にはね、うんうん、春なんですけど、そうだよ ね2月の末には大雪だら、3月には激寒だら、大雨だら、だって雪だら。もう皆さんいかがお過ごしですか、うん、いかがどう、風邪対策はしっかりしてますか。そうだよね、だってインフルエンザとノロ、うんうん、そこも流行っちゃってるんでしょ、ちまたじゃん。手洗い、うん、うがい、マスク、うん、あとなんだろう、何気をつけてる。私ね、ほとんど気をつけてないなんか、一個だけあるよ。なになに、気合を風邪ひいてる人に合いそうになったら入れる。効かないっていう気、そう、絶対うつんなしみたいな感じの気合を入れて合うと、うん、意外とギリギリでパーンって跳ね飛ばせる気がするね。そういえばひなちゃんって風邪ひいたことある？あんまってかね、記憶にないんだよね。あれなんかさ、熱が出たとかあんまりなくない？あのね、熱はある。頭使いすぎると。そうだよね、一円熱だもんね。そうそう、あるけど風邪ひいたとかで、うん、がない。ないね。なんかここ数年記憶にない。去年、うん、私が覚えてるだけで、うん、ないかも、うん、熱は、一円熱は出たの知ってるけど、うんうん、ないでしょ。ないかも。でなんか咳込んでたりとか、まあ、ちょっと鼻水出てるみたいなのがあっても、ね、でも声が出なくなったことがあったね。あ、そう、丸々3週間ね、うん、それはきっと風邪いっぱいで、うん、一般でいう、うん、風邪だったのかもね、うん、なんかね、使いすぎって言われた。オッケー。だから違うね皆さんぜひ気合を入れて、うん、ちょっと頑張っていきましょう。いきましょう、はい、ということで、今日もよろしくお願いします。お願いします。キラキラスパイス、この番組はスターローズレーベルの提供、メディアクリエイターポイントピクチャーズの協力で 84.0MHz 中央 FM よりお送りいたします。エンジェルノートベストコレクションボリューム8、オレンジキャンディーボックス、最新ゲームタイトルやエンジェルノートの名曲の数々をぎゅーっと詰め込んだオレンジキャンディーボックス、豪華な歌姫たちのハイクオリティの主題歌集オンセール。3月といえば、いえば、なんだこれ、ひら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 待ってんの、なんだ。なんか桜、うん、まだだな。まだだね。まだ抹茶ダメだな。まだあの方だ ね。そうだね、うん、まだまだまだよ ね。寒いですからね。寒い。3月といえば、うん、別れが、そうね、卒業やら、うん、卒園やら、やら、あと卒なんだろう、仕事転勤やら、転勤が決まる頃やら、引っ越しやら、なんか動く時期、う、ね、うん、みんなが別れがあったりとか、わきわき動くよね。わきわき動く、いただきました、うん、ありがとうございますこうわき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 ってなんか動くよね、3月ね、うん、え、動いた？私も動いてきましたが、うん、まあ私たちもいい大人ですから、うんうん、何回もその卒業とやらを繰り返してきましたね。人間からのね、人間からの卒業を卒業をしてきましたが私はほら何十万でもそうだよね、何十万回も、てかもうすでに人じゃなくなってるしね、はい、妖怪になっちゃってるからね。そうですね、うん、ひなちゃんはどんな卒業が思い出に残ってますか、いつぐらいの。まず一個はもう小学校の卒業式に歌った歌についてが忘れられないし、はい、何歌ったの。普通さ、うん、仰げば尊しとか蛍の光だっけ、うん、とかをなんか6年生が、うん、と在校生が歌うじゃん、うん、なんだけどひなの時はなぜか筋肉マンゴーファイトっていう、え、なんで筋肉マンゴーファイトってやつと、うん、あとドラえもんの
あんなこといいなの方じゃなくて、うん、あったまてかてかの方を卒業式のラストに歌ったから泣けもせずどうしようもない感じで、それであったまてかてかの時はなんかアーチ、うん、あこうしながらだからなんか普通だったら我が足のとかなるわけじゃん、そこであったまてかてかでありがとうありがとうみたいな、もう泣くタイミングも分かんないし、ワクワクな卒業式ってことね。そう、いい、それもまあまあ、あ、 あとね、あの曲ね歩きづらいんだよ、いきなり曲が変わったりするじゃん、君を着てリズムか不思議とか入るじゃん、で突然リズムが変わるからなんかこう歩きづらいんだよね。だからその2つの思い出で全て卒業式の記憶がないの。面白かったっていう感じ、今思えばね。でもその時はちょっと返せと思って、うん、あ泣きたい、感動的な、ちょっと泣きたかったりするじゃん、うんうんうん、なんかさ女の子としてさ、うん、なんかそこでハッとか泣けばクラスの同級生の男の子たちが大丈夫、うん、とかなってくれると思うじゃん、うんうん、なんかもう泣くに誰も泣けないからどうにもなんなかった思い出。中学は、中学は卒業式に、うん、あ違う高校だ、うん、卒業式に出てないんだよね。風、うん、教室で待機だったの。なんでうっせえから。残念また泣けなかったじゃん。そうなんだよ、まあ、高校の時は泣く気もなかったけど。行ってたのちゃんと高校なんて。あのね、今だからバラすと、うん、何出席日数がプラマイゼロだったのもう、ね、高校生の時からさなんかうん、マイナスイオンが私の体から出るとかって言ってたでしょ。しょっちゅう言ってた。あとは高校生の時はアカデミアン部っていうのがあって、うん、あ月は覗き穴だよねとか、意味が分からない。アカデミアン部があって月は覗き穴一個も理解ができない何かな、なんか授業を受けてるふりして、うんうんうん、授業っぽいことを喋ってないとこらって怒られた時に、うん、大変じゃん、先生も怒ってばっかりで。それは教室にいないってこと？いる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 、うんうんうん、でいない時は全く聞いてないから、せめている時だけは勉強っぽい話を雑談しててあげないと、まあ、いわゆる雑談してたってことだよね。そうそうそう、うんうんうん、それでアカデミアン部っていう感じで、うん、アカデミックな話をしようみたいな。アカデミアンってアカデミックから来てたの？そうよ、私なんかマカダミアンとか違うよ、そっから来てんのかと思った。違う、おやつタイムにもしましょうよみたいなこと。違うのよ、なんかアカデミアンっていうのはアカデミックとかなんかボヘミアンとか なんだろう、それの兄弟みたいなもんだねみたいな話になって、なんかとりあえず頭良さそうな横文字をくっつけてみたわけ。うん、わかる？ベリー、うん本当って聞かれても、うん、それは本当なんじゃないの？あ、なんだっけ、分かったって言いたかったの今いいよいいよ、そしてそれでなんかお月様あんじゃん、うん、あれってよくさこう段ボールに子供の時入るじゃん、でっかい遊びで、うん、そしてさテンって穴をさ開けっとさ、うん、暗闇の中にテンってとこうテンってすごい光んじゃん丸く、はい、なんか想像ついた、はい、でだからお月様もその覗き穴でうちら段ボールの中なんじゃないかっていうのを、うん、却下していいかな今までの話全部、高校の時の私もめっちゃ、それはね卒業式に出てほしくないかも、うん、勝手なことをやられちゃうってことでしょ。そうあなたたちは卒業式なのに勝手なことをやるからもう出なくていいよって、うんうん、アカデミックの意味知ってる？バカデミックってバカデミックじゃん。アカデミックってあれでしょ？知的なとか、あとはなんか模索するとか、思案するとか、そういうやつだよね。私わかんない。何？なんか思案なんかなんだっけ？考えを交差する？そうなの？考えを交差するの？なんかさよくさみんな調べて。あ、バカデミックってことなんだってまとめられた。もうそういうことなんだよ私あの時すげえ頭いいと思ってて、うん、高校3年間神様気づかせてくれてどうもありがとう。いやだってさそろばんも受けてないけどクリアしたし、なんか何もかもがやってないけど、なんかそろばんって言ってる時点で小学校のレベルだよね足し算だよね
何かな、なんかこんなグラフを計算はしてないよね高校の時してないね。いや周りはしてた。高校行ってないでしょほとんど。行ってる行ってる行ってる。まあ入学はした。もうなんかせっかく卒業のいい話をね、うん、思い出の先生恩師はたけし。ほらもうなんかなんかさあのさ私は今、うん、この皆さんにね、うん、あの卒業の時のなんか素敵な思い出を語りたかったわけですよ、うんうん、いや素敵な思い出だよ。先生は先生はいる、恩師はいる、たけしみたいな、 なんていうのかな、なんだろう、そこに感動に行くかなその話の先行くよ。言ってあの1分ぐらいでまとめてくれる。たけしマーメイドっていう祭典があって、うんうん、たけしに世話になって、もう定年間際の人で、うんうん、世話になったからってみんなでスパンコール縫い付けた、うん、こういう足入れる袋縫ってスポンって入れて締めたよね。違うよ、たけしっていう先生をマーメイドにしちゃったってことでしょ。とりあえず脱がないとマーメイドにならないから脱げよっていう状態にして貝殻を。たけしごめん。違うの聞いて。たけしごめん。それで、あの台車今ここにね、うん、裸でマーメイドのここに台車に乗っかってもらって、うん、それで最後の花道だって言って教室みんなほら授業してるじゃん。そこでだーって校庭をたけしの花道だ。本当にひなちゃんが言ってた学校のたけし先生本当にごめんなさい。でも恥ずかしめを受けさせてしまって本当ごめんなさい。たけし元気。でも名字はわからない。もう失礼極まりなくて本当にごめんなさい。でもその前の担任の純子も元気。名字はわからない、ね、お願い。感動的なね卒業の話をしたかったわけ。なんでリリーカーして。もうできない。ないでしょないんでしょ。ごまかしちゃうけどできないとかってないんでしょ。似たなんかなんだろう。オッツカッツなんでしょ。オッツカッツ言わない。おっつかっつっての子、感動的な話もできないし、おっつかっつって言われちゃったし、もう皆さん素敵な卒業式になりますように本当に心から祈っています。祈ってるよ。あのそんなおっつかっつな女から素敵な曲を、うんうん、あこれは何だったっけ。これはジョイサウンドで、うんうんうん、今投票が行われてて、うん、もう3曲あのカラオケに入ったんですが、まだこの曲は入ってないのでいいなと思ったらジョイサウンドから投票してほしいかなと思います。はい、その曲ぜひ聴いていただきたいと思います。はい、なだれユーマ。せっかくね素敵なね、うん、卒業の話をしようと思ったのですが、うんうん、私たちにはどうやらないんだよ、ね、何を考えてもないみたいな、ね、さっきねこの曲中にね、うん、いろいろ語っては見たものの、うん、なんか素敵なコマンドが出てこないの。出てこない。じゃあ過去は、うん、どこら例えば、うん、もう私たち学生をじゃあちょっと離れようか、うんうん、卒業して、うん、仕事してもこの仕事やってよかったなみたいなやつ、もうあの時すごい楽しかったみたいな。 あるある。何リリカは私は、うん、あのねたまたま、うん、この間なんかネット見てたら、うん、出てきた映像があって、うんうん、何の動画で見たか忘れちゃったけど、うんまあ、私リリカっていう名前じゃない、うんうん、でもその時は、うん、リンダっていう名前で、うん、惜しい惜しいの、まあ、R から始まるか、うん、L から始まるかの違いなんだけど、うんうん、そこで、うん、私なんかその仕事の中で歌っている歌があって、うん、もう最高におかしい歌があって、うん、タイトル忘れちゃったけど、うん、こんな日が続くならこんな夜はとかそんなやつで、うん、リンダで検索したら、うん、出てくるの。出てくるの、うん、もうねなんかリリカ昔の名前でジャズ歌うみたいな感じなんだけど、うんうんうん、全然ジャズじゃないの。え歌詞がおかしいんでしょ。そもそもおかしいで私の顔が出てるわけじゃなくて、うん今さ、うん、ベストハウス123っていう番組があるでしょ、うんうんうん、あそこで描かれてる絵の人たちが昔番組を作ってて、うん、BS 富士で、うん、でなんか私昔の過去を暴露してるみたいだけどさ、うん、その絵なんていうのアニメに声を当てて、うん、そのアニメの人はリンダちゃんは歌を歌うっていう設定だったから、うんうん、それで歌ってるのがあって、うんうん、本当におかしいからぜひ見てほしい。分かった。なんかねあれだけ
声聞いたらでもすぐ分かるでしょ、まあ、声優やってよかったなって、うん、まあ私の初、うんうん、初っていうか初めての声優は、うん、私クラゲだったんだけど、うん、クラゲなんていうんだっけ、なんか頭がパカって食べるやつ、え、クリオネ、クリオネ、うん、クリオネの役だったの、うん、クラゲじゃないね、クラゲじゃない、うん、そんで、うん、あのセリフもなければ、うん、怒るクリオネみたいな、キシャーみたいな、なんかクルッブーみたいな、うん、そんな怒ったり笑ったりするのをやらされて、うんうん、でもあれよ、あの人の隣だったの、前にも言ったと思うけど、うん、なんだっけ、ナウシカの声の人の隣で、この人いろんな声が出んな、ウルップって言ってるだけ でやっとセリフをもらえた、うん、なんかリンダちゃんだったのね、うんうんうん、なのでぜひ、まあ、リンダの声はねちょっと分かんないけど、うん、セリフが乗っかってるか、歌だけはすごい過去でよかった、それはリリカンが作詞作曲してんの、うん、全然作詞作曲が携わってなくて、うん、もうリンダとして歌ってくださいみたいな、歌ってる感じ、うん、へえ、だって前さ、ヘナが携帯で検索した時、なんだっけ、イカ侍だっけで、そのさ、あの、それちょっと話すイカ侍なんだっけ、イカ臭いよ、そこの歌そうそうそうもう、ほんと、ね、絶対そうだと思ったやつがあって、ダウンロードしたもん確認つかしようと思ってて、よかった、できて、そうそうそう、イカ侍みたいなやつだった、リリカという名前の私は何をやっているんだって、ね、本当だよ、リリカからリリカの前は何をしてんだってね、すみません、うん、でもなんかその過去の中でもそれがリンダが一番良かった、うん、ひなちゃんは、うん、ひなはまだ声優になる前になんかフランス人の人のトークショーの司会をやってて、なぬ、それで何だろう、日本語もその人喋れない、うん、フランス語しか喋れないみたいな、ひなちゃん喋れんのフランス語、喋れないよ、え、どうやって、で依頼が来たんだよ、うん、それで通訳がつきますって言われてて、うん、あ、じゃあいいですよって言って受けて、現場に行ったら通訳が来てなくて、うん、30分のトークショーかけるその人と3ステあった、3ステージあったんだけど、3回とも全ジェスチャーで、それで、もう衝撃、そう、お互い何言ってるかも分かんないけど男の人だったんで、向こうもすごいサービス精神旺盛で、こう向かい合って、うん、ちょっとシャニカ前向かい合ってたら、なんかもうベラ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 って、私もオーイエースみたいな、オーホーホーみたいな状態で、見に来た人、お気の毒さんは、いや、まあ、全く意味分かんなくて、でももうお客さんもだんだんその2人の通じてない異常なテンションで盛り上がり始めて、でなんかみんなわーっとこう笑ってんだけど、なんで笑ってっかわかんないみたいな、そんなトークショーがすげー楽しかったそのぶつけ本番にしてもそれ以上のいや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 みたいな、まず頼んだ、うん、中に入ってる仕事の人たちが、うんうん、まずダメだよね、そう、あの、しゃべれもしない、うん、初めての子に、うんうん、フランス語の、うん、の人たちのその司会をするのも、うん、まず依頼したことが間違いだね、そうそうそう、ひなちゃん悪くないねでしょ、うん、だけどもう楽しまには損だと思うじゃん、おかしい、だから日本語もフランス語も分かっているお客さんはきっとすごい笑っただろうね、うん、いやだから多分 なんだあの2人で、何のイベントだったの、あのね、国際ホニャララっていうすごいでかい、もうね、カミングアウトできないぐらいでかい祭典だったの、それで、あの、司会がひな一人だったの、その時まだ中瀬ひなっていう名前もなくて、うん、本名で司会をやってた時で、うん、でそのと司会ソロでいろんな人とトークをするんだが、その中の若干一名のフランス人で全てがガラガラガラ、それまでは本日はみたいにやってたの、そっからもうおーイエーみたいになってから、その後の私のどんなにしっかりやろうがみんななんかお客さんを笑うみたいな、そりゃ笑うよね、例えばさ、アルバイトでさ、うん、なんかしたのある、うん、面白かったの、 あんまりないと思うけど、すぐ仕事しちゃってるからね、いや結構やってるよ、ほんと、アルバイトはあれ、買い付け、何の、骨董、うわー騙しそう、違うんだって、私がソロでやってたわけじゃないんだって、ちゃんと骨董屋のおじいちゃんがいて、
あの補佐えちとえリリカは一個ずつ言ってこい。私は、うん、学生の時に、うん、それこそ高校生の時に、うん、なんかダンスとかすごいやってたから、うんうん、なんかのさヒーローショーあるでしょ、うんうんうん、で怪獣が必ずうわーはーはー、うんうん、白い煙とともに出てきて、うんうん、その隣にこうははって座っている役、うんうんうん、あ私それの司会の MC やった。私はそこでなんかバク転したり戦ったりやってた。そのなんか顔をなんかこうこっち青こっち黒みたいな顔出しのでやってたんだいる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 、でも青い顔だったよね、うん、いるいる。そういうのとかあとはあの歯科助手、免許がいますけどそういうの。え助手は大丈夫だよ。ピーえ嘘嘘嘘嘘衛生士はダメだよ。助手は先生にこう器具を出したりとか渡す人か。そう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 削らないよさすがに。なんか詰め物とかしないよ、ね、あしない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 。よかった、でも怖いです。えしてるって。あとは看護助手、理事長秘書。いやもうちょっとすごいまやかしもうこれ以上やったらなんか世の中に申し訳ない。そんなことないって。私あのカルテ持って理事長そろそろお時間です。よかった。中津ひなになって中津ひなにならせてくれて神様ありがとう。世の中に迷惑をかけるところでしたかけてないよよかった主任が出なくて、うん、いやいやいや大丈夫だよ。大丈夫ですか、お加減はいかがですか聞いてたぐらいですもん。よかった。あー焦った。本当私なんかひなちゃんに、うん、中瀬ひなとして生まれてくれてありがとうっていう気持ちを込めて、うん、月光という曲をプレゼントします。じゃあ心して聞くねリリカで月光聞いてください。エンジェルノートベストコレクションボリューム8オレンジキャンディーボックス、最新ゲームタイトルやエンジェルノートの名曲の数々をギュッと詰め込んだオレンジキャンディーボックス、豪華な歌姫たちのハイクオリティの主題歌集オンセール。インフォメーションコーナージュイン。はい、今日リリタンがはい、うん、もう、発売されてるんですけど、うん、子猫脱会や、うん、もう4作目ぐらいかな、うん、ゲームの音楽を生バンドで、うん、ロックアレンジで、うん、フル人間フル人間そうフルメン、そうで、うん、あとはもう本当生で全部演奏してやるっていうのが、うん、目的でやっている子猫脱会屋の CD がまた出てますので、うん、ぜひぜひ皆さんチェックしてください。また今回もね、うん、かっこよいアルバムになってますので、うん、リリカはね、うん、意外に可愛い声頑張りました。なのでぜひ聴いてください。可愛いのやったんだ。可愛いのやりました。じゃあぜひはい、うん、チェックしてください。はい、ひなちゃんはありますか。うん、ない。なんかね、うん、卒業の話となんかでいろいろ考えつかなくなった過去をちょっと反省し始めたそう反省しようか。そうだからインフォメーションコーナーってあるとすれば、たけしと純子マジごめん高校の時の先生ねそうそうそう、本当謝っとこう、うん、で、うん、私たちはその気持ちを必ず3月中に卒業して、うん、4月から新たな気持ちでね、そうおニューな気持ちで生きていけるよ。そう、すべてから卒業して、それでまたコロッと忘れ、忘れないでこう。皆さんもいろいろコロッと忘れないようにね、うん、大切に大切にこの3月を過ごして。それがあれなんだよね、学習能力って世で言うことよね。そうだね。学習能力って言葉は持ってたんだ。うん、そうなの。そんな引き出しはあったんだ。そんな引き出しはあるんだけど、うん、学習って言葉がないんだよね。の中身がね、そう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 、学習能力って4文字熟語も持ってる。ただ学習と能力って2文字ずつじゃない。残念な結果。わかるかな皆さんぜひとも素敵なね3月、うん、別れをしっかりして、うん、で4月から、うん、すごくハッピーにやっていただきたいと思います、うん、ますます。ではまたまた次回お会いしましょう、うん、リリカでした。中瀬ひなでした。バイバイ、バイバイ。キラキラスパイス、この番組は
スターローズレーベルの提供、メディアクリエイターポイントピクチャーズの協力で 84.0MHz 中央 FM よりお送りいたしました。